始まりました。皆さんこんばんは。YouTube ご覧の皆さんこんばんは。ジュビロ磐田の山田裕樹です。今日はオンラインミーティングということで、サポーターの皆さん、シーズンシート買ってくださる皆さん、いつもはコルティアーズパーティーあるんですけど、ないんで、少しだけですけど、皆さんと交流する機会をということで、このような機会を設けさせてもらいました。今日は僕以外に4人の選手が来ているので、1人ずつ一言だけ挨拶をお願いします。健太郎さんから。はい。ジュビロ磐田の大井健太郎です。皆さん、今シーズンは応援ありがとうございました。今日はいつもと違う形ですが、いろいろ質問などに答えていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ、年齢順で8個お願いします。はい。ジュビロ磐田の八田直樹です。今年1年ありがとうございました。ちょっと不甲斐ないシーズンでしたが、またこれ来年はいい結果でこういう形にできたらいいなと思いますので、また来年もよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。康介お願いします。山本です。テンションでいきたいと思います。すんたくね。ありがとう。はい、大輝お願いします。こんばんは、小川大輝です。短い時間ですけど、皆さん楽しめたらと思います。よろしくお願いします。お願いします。ということで、今日は短い時間ですが、乾杯から始めて飲み物を飲みながら、皆さんも食べ物も食べながらでも全然いいラフな感じで、いろんな話をしていきたいなと思うので、皆さんグラスの準備はいいですか？どうせまたコーヒー持ってんでしょ、カッコつけて。すいません、コーヒーカップです。僕はキャラを崩さずに。大輝もコーヒーカップじゃん。いや、ちょっとミッキーのだから恥ずかしいんです。実家だから、実家だから。かわいいな。じゃあ、以上乾杯します。乾杯。バーイ。あれもお酒飲んでないな、これ。ミッキーだよ、これ。やばくない？ということで、ハチ君飲んでないですか？飲んでないよ。そんな、そんな乾杯とかも知らんかったし。あ、すいません。ここだけの話、ハッタ君全然ズーム入れなくて、打ち合わせも参加せず、今飛び入りで、どうにか本番間に合った感じなんで。あ、これも普通に始まってんの？あ、もう始まってますよ。あ、始まってる。はい。ガンガン始まってます。OK です。はい。お願いします。ご覧の皆さんも、はい、アルコールなど何でも飲みながら気楽に見てください。皆さんからすごいたくさん質問いただいてるんで、それをサクサク、時間短いんで言っていきたいと思います。じゃあ今シーズンについて皆さんからたくさん質問いただいてるんですが、今シーズン一番大変だったことは何ですか？誰から言います？誰でもいいよ。じゃあ健太郎さんお願いします。まあやっぱ目標達成できなかったのは本当大変だったけど、こう、まあ、申し訳なくも思いますけどね。まあやっぱこう、でもコロナとかそういうの関係なくチームすごくサポートしてくれたから、みんなでこうクラウドファンディングで募ったお金でチャーター機とかも出してくれたし、そういう移動の大変さとかは全然他のクラブに比べて恵まれたと思いますしね。だから実力不足です、選手の。だからこう何が大変というよりはあれですね、もうちょっと頑張らなきゃなと、もっと頑張らなきゃなと思ったシーズンでした。連戦どうでした？大丈夫でした？その移動以外。最後の方は結構連戦でも出れて、体も慣れてきたのかなと思ったかな。最初はちょっときつかったけど、でもまあやっとさんとかも入ってきて、自分より年上の選手があれだけ連戦でバリバリやれてたら、もしダメだとしたら本当自分の体の弱さとか、まあ、準備不足とかがあるかなと思っちゃうし、いいお手本が近くにいるんで、いろいろこう盗みつつ
自分的にもコンディションは最後は維持できたかなと思います。ありがとうございます。コウスケとか結構出ずっぱりっていうか連戦フルで出てたりしたけど、どうだった連戦？でもやっとさんより先に変わらないようにってずっと思ってたんですけど結構変わってたんでまあちょっと確かに力不足でしたそこもまあでもやっとさん入って、はい、うん、自分たちがボール持てる時間増えてきたので、まあ、試合に1試合通してはそんなに疲れはなかったかな、うん、確かにだいぶサッカーも変わってボール持てるようになって楽になったよね、体力的なところで言うと。以上です。はい、ありがとうございますちょっとみんな回してるとあの質問答えれないんで次の質問いきますね。はい、あのコロナ禍で日程が過密で、あの、まあ、試合でも思う結果がついてこなかったりとストレスも多かったと思いますが、コロナ禍ならではのストレスの発散の仕方などありますか？すいません、全然事前に共有しなくて無茶ぶりなんですけど、ハチ君なんかあります？晩酌だろ、晩酌お前の場合はそうですけどでもかそれはコロナじゃなくても変わらないんであまりあれですけど、なんかでもそんなにストレスは感じてないかな。ハチ君どっちみちいつも休みも練習上来てるから変わんなくないですかそうだね。ねえ、コロナで出かけれなくてもどっちみち、そうね、動いてた方が良かったから。うん、まあ本当にグラウンドを開けてくれてたから、うんうん、ジムはダメだけどグラウンドは開けてくれてたからそこでやれてたからそんなにストレスは感じないし、まあ中断してからも次試合があるときにパフォーマンス出せるように試合出れるように準備してたから、うん、そんなにストレスは感じてないかな。さすがサッカー人ですね、はい、対してストレスに弱い大輝は？いや僕はもうガンガン感じてましたけどでも僕はまあでもなんかハチ君今普段から晩酌してるって普段と変わんないって言いましたけど、僕は普段と変わんないかなって。僕も食べることがストレス発散なんで、まあめちゃくちゃ食べてました。その代わり連戦じゃないですか、うん、でも連戦でもこうやっぱり疲弊していくんで食べないといけないじゃないですか。うん、なんかこうなんて言ったらいいか、食べる理由があるっていうか、だからすごいわかります、食べなきゃいけないし食べたいし、わ、うん、かるよ。だから、はい、すごくいい効果で相乗効果でストレスも発散するしみたいな感じ。僕はうんってだから、はい、食べることですかね、うまいものだから今年一番出たでしょ、プロ入ってから試合。はい、一番出ました。 41 です。すごいね。いや、そのおかげで、食べるおかげで。そう、食べるおかげで、あの、すいません言い忘れたんですけど、 YouTube のコメントも、コメントというか質問にも答えていくんで、リアルタイムでも皆さん質問送ってください、よかったら。次の質問いきます。試合前のルーティーンはありますか？誰がある、この中で。俺ある、俺はあるけど、はい、言わない。いや、言ってください言えない。こういうとこでも言う、こういうとこでも言わないっていうのが一つのルーティーンでもあるから。おお、誰にも言わないじゃあ探しますわ。あれですよね、前日コーヒー飲まないとかじゃないですか？それをやめた、もう。あ、やめたんですか？なんかコーヒー飲むと、はい、なんか鉄分がどうとかいろいろあったからちょっと一時期やめたけど、はいはい、なんかそのリラックスするから、俺はコーヒー飲むと、なんかそっちの方が大事かなと思って、はい、確かにそうですね。そう、そういう風にしたかな。いや、アピールするね、コーヒーすぐすごいな、色変わんないでひろきとかあんの？逆に俺ありまくりますよ。そうなん、ありまくります。食べるものとか
それってルーティンなの？そうだけど。はい。それはルーティンなの？なんか本当健康ルーティンですね。あ、そうなんだ。これ食べて、何時間前にこれ食べてとか。あー、デーツです。筋トレも。デーツ、はい。デーツも食べてますね。トレーニングとかも俺とかハチ君あるじゃないですか。まあね、あれはでも。まあみんなあるか、それは。うん、まああれがルーティンって言ったらまあ確かにみんなあるかもね、はい、ストレッチとかね自分のやり方とかあるもんね、はい、え、あれどっち足から入るとかないですか？いやちょっと言えないわそれは。いやそれ見てれば分かる。何言わないです。それは言わない。その言い方あるからもう分かるじゃないですか。サポーターの人が見てくれてたら分かるかもね、もしかしたら。そうですね、簡単に分かりますね。うん、なんかコメントもちょくちょく来てるんですけど。好きなちゃんとは何ですか？フォジル、フォジル。あれいいっすよね、ムサ。あいつめっちゃ怒るけどな、俺らが歌うと。ムサ、ね、いじりながらみんなで歌ってますよね。うん。ハチナとかも好きだけどね。昔からあるやつ。昔からですよね。うん。ああ俺はコウスケも好きですよ。うん。大輝ちゃんとできたの？なんすかなんすか？大輝のちゃんとある？え？大輝のちゃんとできた？いや。ある。ごめん。え？ごめんなんか。いや、ないの？そればっかしは。はい。プロを。そろそろ作ってくれるんじゃない？大輝だって200試合とか出たんじゃないの？いや、100。あ、100？ はい。まだ100なんだ。いやでもまあ、うん、ねえ。いや、まだまだっす。7年いるしね。うん、まだまだ、待ちますよ。それ、なんか前の座談会の時も話したよね、そういうの。話したよ、話したよ、これ。うん、大輝くんがエンジンの後にほっぺパッチンされるのはルーティンなんですかねって。あれルーティンっすね。ルーティンじゃん、ルーティンじゃん。うん、ルーティンっすね。うん、あれなんでやってんの？いや、なんか、いや、あれでなんかペチってスイッチ入るんですよ。まあ、自分で入れろって話なんですけど。うん、自分で入れろよ。あ、いや、まあ、もちろん自分でも入れてるんですけど、あれでよりこう、こう、スイッチが入るんですよ。うん。結構痛いですからね。ね、結構がっつりやってるよね。結構、いや、もう、日によるんですよね。その人の、ケンタロウ君かハチ君のその日のモチベーションによるみたいなのがあるから。うん。俺はもうなんか。優しくするようにしてるよ。優しくするようにしてる。いやでも強い方がいいんですけど、ハチ君とかキーパーグローブででかいから、ね、耳とか耳一回入ってパチンって開始数分耳なんかボヨヨーンってして聞こえない。だからもうやめたやん俺は。やだね、ケタル君。そう、大井選手フォワードに転向する気はありませんか？ポストプレーはチームで一番うまいのでは。今年はちょっとね、3点しか取れなかったから不甲斐ないですよ。本当にやめてください。俺前目やってて3点なんで、そういう言い方するマジで。いや、やばい、その取り方。だからか。いや、だからあれだった。申し訳ないです、ね、この場を借りて深くお詫びします。それは力不足です。大輝1点、大輝決めたでしょ。コウスケも1点、僕も1点。コウスケ2点、2点か。1点じゃん。1点。1点。いけるな。ケタル君が一番取ってるやん。うん。あ、まあ、セットプレーあるから、ね、半分しか出れなかったから、本当申し訳ない。3点。いや、なんかその、全部出れてたら6点取れてるみたいなやめてください。いやプレッシャーでしょ。10点はいけたと思うよ。いけましたね、確かに。ケントラさんの。ラッキー、ラッキーだよ。ヤットさんの背中当たったボールが来たからね。確かにそうですね。そうそう、あんなんマジミラクルでしょ。ヤットさんがすごいよ、あれは。そうですね。うん、まあでも運も大事なんで、それも含めて。そうだね、はい。来年はみんな俺より点取れるように頑張って。やべえ、上から来んな。何も言えないけど。質問すごいたくさん来てます。尊敬しているジュビロの選手は誰ですか、うん、今の。あ、いや別に特にジュビロでやっててみたいな感じじゃないですか。前田さんかな。やっぱそうっすか。
いや中山さんとか奈美さんももちろんそうだけど、うんうん、マエチンは俺すげえ仲良かったから、うん、毎週お風呂行ったりとかしょっちゅう飯とか連れてってもらってたから、うん、普段からこうサッカーしっかりしてるし、あ、サッカー、生活をサッカーのためにしっかりしてるし、まああんな優しいけどピッチ入ったらめっちゃ厳しいっていうのは、うん、ほんと常にこうサッカーに真剣に向き合ってるなっていうので、こう自分の甘さとかをこう痛感させられたから、身近に感じられたのは本当に良かったなと思います。確かにめちゃくちゃストイックですもんね。うん、すごいですよね。うん、確かに。コウスケは大井さん、八田さん、山田さんです。いや、すごいさすがだな、お前。さすがやな。コーヒー進んじゃうな。半分。単純だ。え ?8 割方本気で。嬉しい。2割はどこ行ったんだ。あれは上の方の人っていうか、コウスケ、もうずっとやってるじゃん。みんなとやってるでしょ。ああ。誰かいる？まあ、良一さんも確かに、うん、まあ、中山さんとか奈美さんとも一緒にやらせてもらったけど、うん、でも良一さんとの時間がすごい長かったし、良一さんもその上の選手を見てきた中でのプレーだったり姿勢だったから、うん、まあ、その良一さんが本当にお手本というか、まあまあ、声で、うん。そうね、人じゃないけど、うん、プレーしてるのはこういうことしなきゃいけないんだなっていうのはすごく、うん、前田さんは間違いないね。俺もいつも前田さんってあの J リーグの最初書くじゃないですか、選手名鑑尊敬してる、はい、あれ前田龍一さんって書いてますいつも、いつか俺の名前が書かれられるように頑張ります。来年書きますか。すぐすぐ書きます。あざます。うっす。ハチ君どうですか。いやー、そうだね、俺も今こうやっていろいろ自分で練習したりしてるのもやっぱ前田さんとか吉勝さん見てやと思うんで、やっぱ吉勝さんとかも練習終わって午後練習がない時とかでも筋トレしてたし、前田さんもグラウンド走りに来てたし、そうやってしたら日本代表の選手がそうやってして試合のために準備している姿を見てて、自分もやらなきゃいけないんだなって思ってたのが今のきっかけやし、やってる。で、それに、しゅんさん来た時も、しゅんさんも時間があればボール蹴ってるし、うん、ああいう選手、一番ボール蹴る上手い選手がボール蹴ってたら、下手くそな人間はもっとやらないと追いつけないと思ったから、俺は、まだ上手くなれると思って、ボール蹴り続けてるから、と思う。だからやっぱ、うん、ああいう選手、日本代表の選手ってやっぱ、何かが、どっかで努力してるからあそこに立ててるんだなっていうふうに思ったから、自分も努力しなきゃいけないなって思ったかな、うん、なんかしゅんさんとかこれ言っていいのか分かんないですけど、あのホームゲームでナイターの試合とかでベンチで試合出れなかったり短い時間しか出なかったら、帰ってきて夜の10時とか10時半から照明つけて大久保とボール蹴ってたじゃないですか、うん、なんかあったね、やっぱすごいですよねマジで。すごいね、マジで。本当に、それになんか俺あれ、写真撮りたかったもん。俺はでも、それに参加したくて。絵になりすぎてて、かっこよすぎて。ハチ君参加してた、ね、逆に参加したくて、しゅんさんいいっすかって言ったら、やめとけ、お前怒られるからって。一人でも。じゃあ今日おとなしく帰りますって。うん。いや、マジですごいわ。大輝聞いた方がいい？あ、いや、大丈夫です。次行くわ。はい、ペロさんって言ってね、ペロさんって。ペロさん。いや、もうみんな尊敬します。ケンタロウ君も、ハチ君も、コウスケ君も。軽い軽い。響かないわ。拾えないか。拾えないです。もう集中してるんで、次行きましょう。遠藤選手どうですか。ヒゲ描いてある。そう、ヒゲはいつ剃りますかって。俺ちょっとマジで今回剃ろうと思ったんですよ。でも正直どうでもいいけどね。すいません、いきます。いや絶対どうでもいいと思うんですよ。いやいや、サポーターは気になるんじゃない。やっぱいやでも あんまりヒゲ剃れめちゃ言われるんですけど。あ、そう。なんか言われるほど剃りたくなくなるんですよね。なんかああ
ひねくれ者なんで。なんか、でもやっぱ最初に入った時のイメージが強いから。そうですね、きっと。それで帰ってきてひげやから、なんで入らせんねんって思う。まだ慣れないですか逆に、でももうそろそろ慣れてほしいんですけど。いや、もう慣れたよ、俺は。慣れましたよね。俺は。全然違和感ないもん。最初ちょっと違和感あったけど、やっぱり。多分、剃っちゃったらめちゃなんか、むしろみんなに笑われる気がして怖いんですよね。そんな気にしないんじゃないみんな。そんな気にしないですか確かに。すいません、なんか思いのほか時間取っちゃった。俺の家トーク。すいません。多分みんなすごい聞きたいと思うんですけど、ヤットさんどうですかっていう質問が。ヤットさん、すごいよね、やっぱ。うん、まあ、プレーはもう見ての通りというか。うん。なんか言うまでもない感じしますけど、うん、結構なんかプライベートもイメージ通りじゃなかったですか？なんかイメージよりはめっちゃ話してくれるかなと思う。ああ。まあしゅんさんの時もそうだったんだけど、うん、なんかテレビの中の人のイメージ強すぎて、しゅんさんとかはマジでなんかあんま話さないのかなと思ったくらいだったけど、2人ともすごい喋ってくれるじゃん。うんうん、俺らが話しかけたら全然なんかむしろ向こうの方がぐいぐい話してくれるくらいだから、本当なんかこう気取ってなくて気さくでいい人だなって思った。ヤットさんも間違いないですね。うん、なんかすごい穏やかな感じですよね。穏やか。ハーフタイムにヤットさんはシャワー浴びるという噂でしたが、実際どうですか？浴びてますよね。うん、でも結構ヤットさん以外も今みんな浴びてない？大輝とか浴びてない？コウスケも浴びてる？僕浴びてます。なんか水風呂とか入ったりする人もいるよね。ああ、夏は入りますね、うん、俺。うん。大井選手のヘイオフサイド T シャツ素敵ですね。あ、これ？はい、宣伝してください。これ、ね、すごい。これ、奈良岡翔くんの服なのよ、ブランド。そうですよね。うん、ジェントルフットボールっていう。そう。ちょっとカメラどうやって映せばいいの？あ、いや、映ってますよ、今。映ってる？めちゃくちゃ映ってます。いい感じです。あ、ほんと？はい。ちょっとやっぱ、少しでも翔くんのためになることは頑張って宣伝しようといつも思ってます。いや、友達思いだな。はい。さすが同級生なんで。ありがとうございます。言ってそろそろ時間になってきちゃったんですけど。え？そんなもん。多分、はい。早いね。そうなんですよね。あ、なんかこれとか俺結構好きなんですけど、あの、おすすめのご飯屋さんありますか？っていう質問。ナポリ。あ、ナポリ美味しいっすよね、ピザ。うん。あれ、そうそう、場所どこになるんでしたっけ？富塚？富塚か。うん。ウーノウノも美味しいっすよね、岩田の。あ、岩田だったらウーノウノ。ウーノウノっすね。浜松だったらナポリかな、うん、ピザ食べるときは。うんうん。そう。インスタグラムであれやったもん、載せた。あとなんかテイクアウトとかさ、ね、あのコロナで大変だった時とか、はい、結構テイクアウトとかいろいろやったけど、うん、やっぱ美味しかったね。美味しいですね。俺もあれ近くの公園で食べました、ナポリ。テイクアウトして。うん、ああ、そうな。家じゃなくて。すいません、なんか興味ない感じ。全然興味ないじゃないですか。いや、近くの公園って今どこかなと思ったけど、全然思わなくて。あ、ナポリの近くです。あ、はいはいはい。はい、大輝、あるでしょ、いっぱい。おすすめのご飯屋さん。おすすめいっぱいありますね。まあ、定番だったら大貫とかもあるじゃないですか。あ、大貫美味しいね。個人的に僕はすごいそうなって、休暇とかすごい行ってるし。うん。そん中だったら、僕、大盛りですかね、最近ハマってるの。大盛り？大盛りって蕎麦屋があるんですけど、うちの近くに。へぇ、うちの近くって言っちゃったよ。言っちゃったね。言えばれるね。うん。あ、まあ、近くはね、まあ、うん。あるんですけど、浜松、うん、そこ美味しいっす。十割そば。十割そばいいね。はい、そこ美味しいっすね。ぜひ。逆に教えてほしいよね、みんなに。教えてほしい。教えてほしい。方とかに。行くかはちょっとわからないけど。上からだな。一旦調べるよね。調べます、調べます。一旦調べる。どんな感じかなって。はい。みんな軽く一言ずつ言います？最後。もう締めなの。そろそろそんな感じっすね。早いね。伸ばそうよ、ちょっと。もうちょっと伸ばします？
いや、ちょっとそれはどうかな。僕らが決めれることじゃないけど。そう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 。ってことですよね。気持ち的にはね。ですけど、ね、まあ、うん、まあじゃあちょっと軽く一言、あの質問に来季の個人の目標みたいなのもあったんで、まあチームとしてはまあなんか当たり前なんで、個人の軽く目標を踏まえつつ一言ずつ、今度は下から大輝からお願いします。はい、これ全体一回締める、その後締める、あ、これで締めるんですね。うん、はい、短い時間でしたが本当にありがとうございました。そうですね、個人としては、今シーズン、過去最多41試合出ることができたんですけど、来季以降も、続けられるようにまずは、そこを、頑張りたいと思います。そして、来シーズンも、怪我なく、もっと数字結果にこだわって、プレーしていければいいかなと思います。引き続き来年も応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとう。じゃあコウスケお願いします。1年間熱いご声援ありがとうございました。来シーズンは必ず J1 に昇格しますので、ぜひ一緒に戦っていただけたらと思います。来シーズンもよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとう。僕言っていいですか。じゃあ、はい、1年間本当にありがとうございました。あのチームとしての J1 昇格っていうのはもちろん一番大切なんですが、そのためにもあのさっきもあったようにしっかりと得点だったりゴールにこだわって、チームの勝利に貢献できるように来年頑張ります。来年も応援よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ハチコお願いします。1年間ありがとうございました。本当に個人というよりも本当にチームが Z2 で優勝できて、あのシャーレをみんなであげたいと思いますので、しっかりその優勝する準備を今からしっかりしていきたいと思いますので、また来年も引き続き熱い声援をよろしくお願いします。お願いします。健太郎さん。そうですね、ディフェンスというポジション的に個人的な目標は失点減らすことだけど、勝つためだったらもう何でもやるように練習から日々の努力を怠らずにチームのために働けるように頑張りたいと思います。そして優勝します。みんなで応援よろしくお願いします。頑張りましょう。頑張りましょう。年齢的にも僕たちがしっかりチームを引っ張ったりまとめたりしなきゃいけないので、みんなで頑張りましょう。はい、頑張ります。ところで、はい、今日すいません、本当に短い時間だったんですが、あの参加してくださった皆さん、見てくれた皆さんありがとうございました。これであの YouTube 配信の方は終わりになります。あの来年もよろしくお願いします。皆さん良いお年を。良いお年を。